号のチケットは来月また行きたいんで曲を作りたい。そこに一つの夢を掲げて、そうとも俺たちに行くんだ。ダメだ、簡単なシュートが入んない。背は低いし足は遅いし、おまけにシュート力もない。僕はバスケットに向いてません。何を言ってる。お前には武器ある。武器脇がだ。脇がずっとおかしくて気がついたんだ。お前が腕を上げると目の前が真っ暗いの。これは武器だ。ルールブックを超えた武器なんだ。そんなの嘘だ。この俺が脇がだなんて、そんなの嘘だ。その匂いだ。赤身、脇を閉じる。え、脇を閉じるんだ。今度のインターハムでその脇の匂いを食べておくんだ。そんなの嫌だ。そんなことでインターハム出ても俺は知っても嬉しくなんかない。何を綺麗事言ってる。赤身を、赤身のバカ。新しいフォーメーションお前の脇を逆に利用した新しいフォーメーションを作るんだ。新しいフォーメーション高見、笑うんだ笑うんだ。インターハイに勝つためにも脇がなんか笑い飛ばすんだ。私がおかげで、そして新しいフォーメーションを作るため最後の曲が始まった。ここに一つの夢を重ねて、そろそろこれが現実だ。これで我が生物国はインターハイに勝てる。ゴー先輩、ゴー先輩、大事なことを忘れてました。嘘だ嘘だ、知らなかった。バスケットボールは2人ではできなかったというお話でした。それではどうもありがとうございました。最後に最後にトップのテーマでございます。